今日は百田直樹の日本国旗についてお話したいと思います。この本は2年前に出た本で、約2年前に出た本で、私たちは何者なのかと、神話と共に誕生し万世一系の天皇を中心に独自の発展を遂げてきた私たちの国日本というこの帯の文章がセンセーショナルで結構話題になりましたが、ここでも会津のことが取り上げられています。百田さんは明治政府による奥羽越列藩同盟討伐は一部の戦意もないものであったと書いています。ちょっとこれ誤解があって、奥羽越列藩同盟に会津は加わっていませんから、会津を助けるためにこの同盟が結ばれたんで、その辺ちょっとこれ誤解がありますが、ただその会津や奥羽越列藩同盟に加わった藩に対して、要するに薩長が無益な戦いをしたということは会津側からすればその通りであって、これはその明治維新っていうのを一つの道義的に見ればどうかっていう一つのものの見方だと思います。それから百田さんはその靖国神社についてもここで触れています。私は個人的には戊辰戦争の賊軍も、これはその薩長から言わせればですけども、抗議では日本のために戦って死んだ人であり、同じ日本人として合祀してやってほしいと思っていると、こう述べています。明治維新をどう捉えるかというのは、人は様々なわけですが、要するに私たちの会津側からするならば、道義的にそれが正しいものであったのかどうかっていうことってやっぱ重要なわけで、百田さんというこの有名なその物書きがその辺をちゃんと理解してこの日本国旗の中で書いてくれたっていうのは本当に感謝だと思います。まあこの部分ってやっぱり大したページはないですけれども、ぜひ皆さん読んでみてください。